兵が駐在する冷酷に定め前進。その違法失墜は誰の目にも明らかだ。なんで老いた佐治郎の手に引いたのかわからない。気迫に押されビビって局所的な視点でしか物事を捉えることのできない愚者の意見は無視すべきです。書状を書いた者には私がいくら計画した理由は並べよう。結局伏兵はいなかった。過去なる事実。責められるべきは誤った判断をしたこの私です。この書状を出した者たちが原因。思いしなさい。
う